配色に行ってきます。楽しみです。イエーイ。長府さんかわいいな。よいしょ。まだ終われないんだな。まだ終わらんよ。クワトロタイって感じ。おー、取っちゃった。さあもうここもバランスしかないぞこりゃ。ドカーンボーン。さあ抜けちゃいましたよ。センターロケーションで楽天のなんか楽天がね、なんか訴えられましたね、東京支社にね。よいしょ。勢いよくなりすぎた。今回いっぱい出てたんだよ。結構入れちゃったな。これから焚き火すんのに。ジーザス。やらかした。俺としたことが。ひょー。バシャンってやっちゃったもんな。車積むとき臭くなるよ。くそー、いつも気をつけてない。
おお、松明。面白い。聖火ランナーって感じじゃない？オリンピックは延期になったけど。これめちゃいいな。なんかエフェクトみたいじゃない？